あ、カニバル。あ、あのね、もうカニバルはね、キャンプ仕様のやつだったらもう抜けます。あ、もう論外なんで。俺も一人用はね、もう、誇り高きプレイヤーであってほしいから。どこにキャンプして楽しいと思ってるっていう、サバイバーのやったことないやつ、ね、いるわけねえじゃん。ほんとキラー専門でサバイバー一つもやったことがない人だったらまだ許せるけど、一度もやったことないからサバイバーの気持ちなんかわかりません。あ、そりゃそうだろうな。捕まってだけで、キャンプでもう外れに回らないときはやめますよ。時間もったいないから、キャンパーと関わってるだけで時間の無駄だから。その辺の距離からもう小屋まで運ぶとか、もうキャンプ仕様してていうようなやつはもう無理。カニバルキャンプだと思った方がいいから、もう大体。ちゃんと普通の人だったら戦います。別に普通にフェアにやってる人と戦わないあれはないからね。ただ外れても回らない状況ならやりませんって。これを回してるんだよ。テントと俺で回したいよね。テントが回ってくれればね、こう助かるけど。前半戦はかなりきついよ。テントが回ってやっとゴブゴブっていう。まあ、だから別に。あるよな、めちゃくちゃあるよな。何のベストじゃん。なんでここなんだよ、まず。これが分かんない。
や、なんで止まってんのこいつ。いやーもうなんで止まってんのこいつ、マジでよ。マジでこんなやついるから勝てなくなるんじゃねえかよ。もうさ、キャンプしてるしさ、まずよ。大丈夫だよな、この止まってるやつよ。なんでマジで止まってんだよ。発電機を回さないとダメだろ。ダメだな、もうカニバルってもうろくなもんじゃねえから戦うべきじゃねえよな、まず。もう嵐が多いからな、まともなプレイヤーがいねえからな。もう逃げてる奴がいると思わねえ、もう。なんで一回釣られただけで諦めてんだよ、まずよ。無理級ってな、ほっときゃいいっつのか、これよ。本当によ、キャンプするしか、キャンプ主にするしか、あれな奴って頭にくるよな。もう通報案件だわ。ひどすぎるわ、止まってるって、まずよ。だったら助けに行かねえわ、やる気ねえんだったらさ。意地を伝わってやる気はねえとかわけわかんねえんだよ、まずよ。キャンプしてんのは知ってるけど、俺、しょうがねえだろ、まず。どうやってやればいいんだ、あの、キャンプしてるやつをよ。ろくなのいねえよな、やっぱり。やっぱりろくなのいねえわ。捕まえられて止まるやつどうがいいんだよ、まず。あれ取ってくるよな。
ガイラに回してもらうしかない。半分以上回すまで回れない。もう何なんだろうこれ、戦力外通告ってマジでよ、マジで腹立ってくるよな、マジで。何してんだよ、当てただろうよ、マジで。戦力外通告ってマジで頭の中もうお花畑すぎて使い物になんないプレイヤーってこんなんだもんな。おめえは逃げるんだろうよ、間違いなく 200%。200%逃げて、俺の発電機の時間貯めるんだろ、まずよ。発電機の時間ってのをうまく配分、考えながらやるっちょだよ。これが、ヒロちゃん！悪質プレイヤーに負けない！キャンパーワーク！そして味方が頼りない！こんな劣悪な状況でも、スーパースターがいる！すぐ諦めるやつ、吊るされて遠くに逃げて俺が発電機回す時間を作るんだよ。絶対条件は遠くに逃げるんだよ。ほんと疲れるよ。ほんと俺がいないとチーム勝てねえから、俺がヒロちゃんの力、圧倒の力、美しさ、動物強さ、最後に笑うのはもちろんヒロちゃん。ほんとどうしようもねえ軍団がいるからな。もう2部リーグと